始まりました。タイトル見て、今回は私安藤と私宮原睦美でお届けします。よろしくお願いします。どうですか、ぎこちないですよね。なんか悪そう。あ、ちょっとこんなことない。コメントでなんか悪そうとか来たらインスタグラム、SNS の方で皆さんに質問募集させてもらった時に私たちね、仲がいいってね、ちょっとお伝えしましたけれど、はい、どうですか宮原さん、仲いいと思ってますか？正直に言うと、はい、それほどお互いのことを知らないといういささかぎこちないですよね、今も。そう、皆さん多分ね、見ていて分かると思うんですけれど、あんまりちょっと仲良くないなと思わないでくださいね。これから今日の撮影を通して仲良くなっていく、これから絆を深めていこうっていう、はい、ところですよね。そうなんです、はい、ということで早速皆さんからの質問に答えていきたいと思います。早いですね。ぎこちない。もうオープニングのトークからね、もうぎこちなさが出ちゃって、もう存分に出てます。はい、すみませんが早速いきます。はい。いきなり質問なんですね。こうね、ちょっと仲良くなるためにはちょっとお互いを知るところから始めなければならないと思って、一応私の方が年上ですよね。私の方が宮原さんより2歳年上で、一応経験者採用なのでアナウンサー歴も2つ上ですね。でもまあ YAB ではもう先輩です。いやいや、私は3年目、入社3年目で24歳です。ほら、こうやって若い子はこうやって年齢を言うんですよ。20代前半はこうやって年齢を言うんです、私が言わないから。今年までいっぱい言っていこうと思って。そう、こうして必然的に、ね、はいはい、私の年齢がバレていくと。24で26ですね、はい、やっぱりアナウンサーの先輩なので、先輩の仕事ぶりを見させていただいております。いやいやいや、でもね、仕事のやり方とかは私すごい教えていただいたので、うん、入ってからもうあれですよね、もうお互いこうまだ仲良く慣れていないので、どこまで踏み込んでいいのやらっていう、この境界線を今こうさまよっているところです。はい、お互い初めて会った時の印象はという質問が来てるんですけど、はい、私から答えますか。言ったもん勝ちみたいな感じで今聞きましたよね、私。私でもタイトル未定でまず宮原さん見た時にめちゃくちゃ可愛いと思って、うわ、うまいですよね、こういうの。そう、こうやってみんなを上げていくスタイルで。落とさないでくださいよ。そう、でも本当に実際挨拶にいた時に初めてお見かけして、もうその時にもう多分皆さんテレビで見ていても思うと思うんですけど、本当に目が大きい。そう、なんか目大きいみたいな思いました。すごいなんか雰囲気あるなみたいな。あ、本当ですか。思いましたが第一印象でした。変わりましたか、そこから何か。でもなんとなくすごい明るいんですよ、うん、報道部にいても廊下とか歩いていても、なんかどこにいてもすごい明るくて、誰にでもこうなんかすごい話しかけてるイメージがあるので、うん、はい、なんか裏ではどんな感じなんだろうみたいな、心の中ではどんなことを思ってるのかなってずっとなんか。ちょっと待ってください、裏がある前提で話されてますよね。なんか本当に なんて言うんですかね、本当にこう綺麗なんですよ、私の中でイメージが本当に綺麗なイメージだから、はい、何かこう悩んでることとかないのかなってなんとなくずっと思って、はい、悩みがないのかっていうようなことはよく言われます、はいはい、てか悩みがなくていいよねって言われるんですよ。そんなことはないですよ。そうですよね、うん、悩みをね誰しも抱えてるはずなんですけど、うん、でも確かにあんまり思い詰めないというか、うんうん、深く考えないことの方が多いのかもしれないですね。そう、でもあんまりイメージは変わらなかったかもしれないですね、うん、なのでちょっとこれから奥深い宮原アナウンサーを見ていけたらなと私は思っています。裏の部分ですね。裏の部分も。逆にどうですか。私は本当に穏やかなイメージで、それこそ安藤さんも、まあ、今はちょっとハイテンション気味なのかもしれないんですけど、ちょっと頑張ってます。なんか普段おっとりした印象で、でもなんかなんで言うんでしょうね、その場をパッと明るくさせる、とにかく笑い上手なんですよ。
ちょっといいこと言おうとしてません、大丈夫ですか？あのそれこそですよ、うん、タイトル見ていただいた方は分かると思うんですけど、八谷アナと喋ってる時にずっと笑われてるじゃないですか、 , 笑いが止まらない方なんだっていうのがすごく印象的で、そう、 うるさいかもしれないですね、笑い声が。そう言われることありますか？そうですね、あの昔からあのすごい安藤の笑い声だけ聞こえるって言ってよく怒られてますよね、もうフロアに響き渡ってますよ、はい、ちょっと静かにします変わりました？いや、ずっとそうです。ずっとそうですか、はい、この感じの笑い方がもうザ・安藤さんっていうイメージですね。そう、これからも変わらないと思います。本当ですか？ここからちょっとどう裏の安藤を見せていくか あるんですか？あるのかな、どうなのかな、はい、そんな感じです、印象は。そんな感じです。どうですか？ぎこちないですよね、うん、なんか悪そうあーちょっとこんなことない、なんか悪そうとか来たらそんなことはないですよね。そう、なんかあの本当にあの宮原さんってあのドキ生やられてるので、うん、あまり報道フロアになんかいらっしゃることも少ないですし、ロケとか ね出られてるし、そう本当にね話す機会があんまりないんですよね。一緒に仕事させてもらうのもこれが初めてですよね。そうですよね、そう。でもあの隣の席座ることは結構多いですよね。 ありました、それは本当にあって、はい、あのフリーアドレスなんですけれど、うん、自分の好きな場所に座るっていうので、好きな場所に座ったら隣に安藤さんっていうのがよくありますそう、隣の席も多いし、ランチもね1回だけ、ね、1回あります。1回だけ一緒に行ったことあるんですけど、まだまだこれからの中です正直あのフリーアドレスで隣になるっていうのは多分お互いに求めて隣を座ってるわけではなくちょっと急に突き放すではなく、あの実際のところですよ、ロッカーが近いっていうのが大きいんじゃないですか実際自分の座りたいところがたまたま隣同士だったみたいなつまり同じ思考で動いてるっていう似た部分があると思います。そうですね、ちょっと共通点ね、うん、見つけていけたらなと。いきましょうあ、風鈴祭り行ったんですか、はい、行くなら言ってくださいよ誘えばよかったです行きたいのにご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。